おい佐野、俺とお前同じレベルすぎるね。マニアックすぎるし、マニアックですね。お前らのね、とはレベルが違うんだよ。思い入れね。俺の思い入れは、これはかっこいいよ。これはもう好きだって。ようこそ、三浦恋の部屋へ。はい、ということで、コロナに負けるな第3弾ということで、やってまいりました、はい、第1弾はですね、僕と佐野さんの、まあ、にわかベスト10という感じで、好きな選手10選という感じでやりましたと。で、はい、第2弾はですね、トレカで、まあ、僕と佐野さん対決をするというところで、なんと見事僕の勝利と。おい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 俺が勝ったからな。あ、違う、編集されたよな。編集の都合でなんか俺が勝った。なんない俺が、僕が勝ちましたんで、はい、いや、あ、お前ら2人のどっちの勝利とかどうでもいいんだけど、まず、はい、聞いてない、第3弾の内容。そうなんですよ。だってこのコロナ企画第3弾は、お前らが事務所に来て、はい、明日からどうなるか分かんないから、皆さんお願いしますってやったのに、はい、第3弾の内容聞いてない。僕も聞いてない。どうなんですか、そこは。もう完全に佐野主導だよ。そうなんですよ、はい、でこれ、これどうなの、これ、はい、もうやめます。レッツラブ。いやまだ第3弾やるってもう言ったばっかっすからね。じゃあ、うん、どうぞ。で、はい、ダイヤの時に、実はそのカード企画やった時に、あ、まあ、とはいえ、僕たちなんかよりも、皆さんね、一回そのカード当てる時に、いろんな選手答え、もうバチバチ答えたと思うんですよ。そうね。で、もう選手ね、本当にすごい知ってるんですよ。うん、ね。でも、もう、みんな好きだからね。で、なんですけど、はい、じゃあ三浦さんって、はい、じゃあその数多くいるラグビー選手の中で、うん、じゃあ誰、どういう選手が好きなんだと。ああ、意外と聞いた、確かに聞いたことないね。そう、まあ、確かになんかこの選手一番好き。確かにないっすね。なんかもうあれだよね、みたいな感じの、全員好きみたいな感じになってるよね。ちょっといいですか、これ無駄な差し込みですか。YouTube あるあるで、はい、よろしくお願いします。なんですけど、で、まあ、そこをちょっと探りを入れるために、うん、まあ、その時ダイヤン、まあ映ってはないと思うんですけど、皆さん、もうこの選手好きっすよねみたいな感じで、なんかお前、あ、な、やってた、もう事前にね、はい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 、どうなんすか、はい、この選手とか、お前うるさかったよね、はい、で、もう、あれ、皆さんが好きであろう選手を勝手に、意外と良いシートだぞ。お勝手に、もうなんか、ざっくりこの選手かなみたいな、はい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 、はい、っていうのをもうピックアップ勝手に僕がさせていただきましたと。12人の選手がいますね、うん、はい。おい、俺はもうね、本当にお前らがいない時も毎日動画撮ってんだぞ。お前アクセス全然来なくても、お前でこのそんな状況なんかお前選ぶで、この12人の選手は佐野さんが絞った選手だ。絞った選手で、これ完全に佐野絞りでしょ。いや、もうそうです、完璧、まあ、僕が完璧に絞ったんですけども、はい、じゃ あ、まあこの選手、はい、まあ、出す、まあ、その選手の中でね、うん、まあ、全員、この人はどんな理由で好きなんですかって。ああ、いいね、いいね、いいね。でも全員だと、ちょっともう尺的にも多分本当に対策にね3時間ぐらいかかるから、きっと。いや、結局さ、そんな中途半端だよね、はい、やるんだったら全員やらせるよね。いや、ということですね。ということで、はい、行きましょう。ここからじゃあ、3人にしよっか。3人、こういう感じで、本当ランダム、これはもう完全ランダムで3人で、これよく見るとですね、僕も好きな選手だらけなんで、三浦さんのエピソードの前に僕が好きな理由っていうところをちょっと一つ挟んでいただく。いや、それは3分で終わる。それは3分で終わる。3時間じゃなくて3分で終わるじゃん。全員言ったって3分で終わるじゃん、はい、っていう感じでちょっとね、行こうかなと。強引だよね、はい、進め方が。でもまあ、とはいえ、まあ最初にあれか、今ここで差し込ませていただきますけども、はい、まず全員言った方がいい。あ、そう、名前をね、これまず12人選ばせていただいた選手の中からまだ3人誰が出るかっていうのは今からランダムでやるんですけども、はい、まあ、そもそもその12人っていうのはどういう選手なのかと。ということで、こちらと。はい、はい、で、今差し込み画像が出ていて、名前で言ってます。ダン・カーター選手、はい、松島幸太郎選手、ジェームス・ムーラ、松橋周平、立川春道、土佐誠、はい、福岡堅樹、リーチ・マイケル、金正恵、山中亮平、マイケル・リトル、堀江翔太。うわー、これはね、12人と12人というところで、じゃあせっかくね、ここからランダムでということなんで、はい、もっとよ、はい、俺サモン、はい、もっといたでしょ。皆さん、それは僕たちのトップ10の時の僕が30人いたのと一緒で。ああ、なるほどね。おい、佐野、俺とお前同じレベルすぎるね、お前、この野郎、お前。いや、でも漏れ負けるんですけど、はい、まあ、まあ、まあ、でもこの企画って、もう一回皆さん一緒で、コロナに負けるな。負けるな。負けるなってことですね。じゃあ、ということで、じゃあ早速、佐野さん、じゃあ目をつむって僕が切るんで。で、これ、
これマジでリアルで行くんでね、はい、はい、行きますよ、はいはい、あ、ここら辺ね、出てるね、オーラが。どうぞ、はい、じゃん。おー、持ってるの俺、金正恵選手、おー N コムのプロキャプテンでございます、はい、じゃあまず僕が金正恵選手の思い出を語ってもいいですか。はい、どうぞ、はい、N コム戦をね、一緒に見に行った時に、うん、こう一緒ににわかファンの女性が金正恵選手のサインボールをゲットしたと、うん、はい、っていう素晴らしいエピソードがございます。はい、以上です、はい、終わりました。おい、そうだ、またもう勝負10秒ね、10秒かかってないからね、今はね。うん、正直言うと、金正恵選手の高校ってどこだったっけ、はい、あ、慶応学園なんだ、はい、あ、で、僕は正直言って、その時は知らなかったんだけど、うん、やっぱりもう慶応大好きな僕の宿敵の、はい、早稲田の時にまず知ったわけです、はい、でその時に身長大して高くないでしょ。177センチですね。でしょ、はい、で、それでフランカーやってた時に、はい、もう早稲田で金正恵っていう選手がいた時に、でも早稲田って結構もうちっちゃいフランカーがもうね、ちょこまか動いてもううざいわけよ、慶応からすると。で、その時からもう素晴らしい選手だなと思ってファンになったんだけれども、もうだから一回すげえこの動画で滑ったんだけど、金正恵選手があと5センチ、10センチ身長が高かったら絶対に日本代表に入るとか言った時に結構滑ったんだよなんだけど、はい、あのね、一番好きになったのはね、Nコムのキャプテンだったね、はい、時から、今年みんな3人で一番力を入れてやった時に、はい、まあ4校って言われてるのがあるじゃないですか、うん、はい、パナソニック、パナソニック、神戸製鋼、サントリーとヤマハ、うん、ここにどこ行くんだって、トヨタとかさ、久保田とか、はい、あの中、N コムは昨年すごい調子良かった時に、まあとはいえまだそんなにトップリーグの歴史ないからどうなのって言った時に、もうね、開幕戦からの彼のキャプテンシーに惚れちゃった。だから、すみません、最近の彼女です。最近の彼女、あの、例え方が急になんか雑な感じになりますけど、大丈夫ですか。俺のさ、説明なんてみんな聞いてねえんだからそのくらい分かりやすく、あの、ね、N コムのキャプテンの今年大好き、どこがそのキャプテン史をその感じてるの、まず、はい、運動量が半端ないのと、うん、まあ、たまにだけど名前は言わないけど、キャプテンになった瞬間に偉そうになって、なんかその後ろから指示ばっかするやついるわけよ、だけど誰よりも体を張って誰よりも走ってて、はい、本当に N コムの今の躍進を支えてる金正恵選手は本当にかっこいいなっていうのと、はい、まあ正直言うとさ、まあ、身長もそんなに高くない中フランカーでやってるから難しいのもある中、もう本当にツイッターとか見させていただいてるけど、本当に食事制限とかめちゃくちゃやってるよ、NASA のな、筋肉ですね、うん、はい、だからそういうのとかも見てトータル的にすごい好きになってるのと、あとごめん、すごくごめん、これはさまざまな話なんだけれども、ビリー・ブリッツ選手が久しぶりに復帰してさ、はい、N コムガーンってなったじゃん、うん、これからいくぞ、うん、レッドカード食らった時の、うん、あの時にレフリーから金正恵選手が説明もらった時にすごいがっくりしてた顔を見た時に、うん、俺はなんつうのかな、この試合がどうのこうじゃなくて今後の試合の展開の上でビリー・ブリッツ選手がレッドカードになっちゃったってことに関して今後どうしようっていうのを、あの試合の途中で一瞬で考えてたような表情で一気に好きになった、うん、これマニアックすぎでしょ、マニアックですね、この話して誰が分かるのって話なんだけど、俺はその時に、ああ分かるよ、もうキャプテンとしてこれ辛いよねみたいな、せめてイエローにしてくれって感じだったのよ、あれでもレッドになっちゃったからね、そうなんですよね、今の話をうんうんとうなずいた方はぜひぜひチャンネル登録の方、多分多くて2人です。いやーなるほどね。いや、はい、本当に早稲田の時からずっともうずーっと右肩上がりなこの金正恵選手と、あとキャプテンシー、うん、はもうファンです。お、わ、大好きです。ありがとうございます。さすがですね。金正恵選手が1枚目なんだ。これ本当にやっぱ全員やったら3時間かかっちゃいますね。かかっちゃいますね。え、今
1分半ぐらいしよう。いや、皆さん、まあまあしっかり、まあまあ、まあまあ、まあまあ言ってます。はい、本当は僕も追加したいぐらいだったんですけど、さらに対策になっちゃうんで、あ、ちょっと僕我慢しますよ。じゃあまた、佐野さん、いきましょうかな。これは引けるぞ。あの選手引きたいな、あの選手。どの選手だ。あの選手引きたい。結構有名どころもちょっと引いてほしいな、俺的には。いや、あのね、あの選手引きたいで俺、はい、いいっすか。はい、いろいろあるよ、こっち端っこ、こっちが端っこ、左端。あー、ここら辺お、ここら辺、はい、いきます。じゃん、土佐誠選手。うわー、来たよ、来た。これは僕も記憶に新しい土佐誠選手です。いや、なんかね、はい、すいません、こんな3人絞るっていうことであれなんですけども、やっぱね、ストーリーがかっこよすぎる。うーん、いやー、ほんとにこんなに、なんつうの、すいません、ラグビーの神様に嫌われた人が、うんうん、今三菱重工ダイナボアスでキャプテンをやってるってこと自体がすごい、うんうん、すごいですよね。すいません、これ別の動画で言ったんですけれども、まあ10分まんまに来てたんだけど、もう関東学院のあの不祥事で、はい、うんうんうん、それでその次の年にキャプテンやれって言われ、そりゃ難しいですよ、うんうんうん、で、その後日本代表に選ばれながらも、これからだと思ったら怪我でしょ。で、海外とかでももうね、こんなに、なんつうの、もう言い方悪いけど、本当にラグビーの神様にもう本当に愛されなかった人が、うん、今ラグビーの神様が振り向いてくれてるような気がして、もうたまんないわけ、うん、もうだって歴史的一勝やったのはやっぱ土佐誠のおかげだもん。本当にすいません、そういう意味ではごめんなさい、彼に関してはプレーとかなんとかじゃなく、はい、もうストーリーに僕やられちゃってます、うん、だから一番最近の転換による開頭手術を受けて約1年半のブランコを経て復活したっていう話も、普通さ、もう無理じゃん1年半かけてさ。いや、だからそう、しかもラグビーですよ。いやたくさんいると思うんだよ、怪我でなんとかって。もうラグビーだから。だけどもうね、続きすぎ、うん、もうこんなに続いてるのに、もう本当に今、うん、キャプテンとして引っ張って、うん、2勝目3勝目狙おうとしてる姿は、ごめん、ちょっと今話してるだけでちょっと泣きそうになるぐらい、うんうんうん、もう感動する、大好き、うん、もうだからね、お前らのね、とはレベルが違うんだよ、思い入れのね、俺の思い入れはわー、当たったとかそういうんじゃないんですね。いやーみたいなじゃないんだよ、お前。いや、すごいって、本当に、うん、まあそうっすよね。しかもなんか、まあそういう土佐誠選手がキャプテンだからこそ、その三菱重工ダイナボアーズっていうチームがすごいなんか応援されるというか、愛されるチームになってますよ、ね。で、あとそのやっぱりその留学もしてたから、はい、多分英語もちょっと学んで、うん、で、あのほらトップリーグって外国人選手とかも、はい、だからそこのなんかすごくその仲介役っていうかのもやってんのかなと思うと、すげえ負担が多いんじゃねえかなと思うから、これまさきとカードゲームやった時に、はい、関東学院三菱重工って言っただけでも一発で当てるわけですよ、はい、そうなんですよ。 あの時お前なんかビビりまくってた、みたいな感じで、だからもう引き続き本当に活躍を超期待しております。大好きです、はい、はい、ということで、これキャプテンが2人続きました。そうですね、ちょっとキャプテン続きだね、キャプテン続きで、はい、そのコピー選手、はい、ちょっとこれマジでランダムでこれにしてとか言ってないから、ね、はい、もう完全なランダム、完全に今本当に目つぶって引いてるんで、はい、はい、じゃあ続いて最後の3人目と、3人目ですか、感じで、はい、いきますよ。いやー、引きたいな。じゃ、まあ、あと10人ですからね。じゃあキャプテン以外引きたい。でもキャプテン引いちゃうんじゃないの、なんかもしかして。いや、そんなことない。どこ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 、これ一番端っこ、これ右端。あ、なるほどね。じゃあここだな。はい、いきまーす。はい、じゃん、福岡堅樹。おお、これは僕も嬉しい。うん、はい、これ僕のベストワンですか。いきます。はい、あの、まさか、まさか、あのね、はい、ワールドカップが終わって、はい、日本中が沸いて、はい、開幕戦ですよ、はい、久保とスピアーズと、うん、福岡堅樹選手は、うん、もうトップリーグ第2節までしかいないっていう時の、うん、あの2トライ、はい、もうあの電光石火のフィールドを駆け巡った姿、目に焼き付いてます。以上です。はい、はい、はい、いや結構悪くないエピソードだと思うけどね。いや、まあ福岡堅樹選手、もう誰もが知ってますね、日本代表選手と。いや、もう本当に好きすぎるね、うん、
どっから話していいのかな。まず、はい、あのスコットランド戦に終わった後のインタビューのハイテンションが面白かった。あの実はその J スポーツの番組で中村亮斗選手がこのインタビューを聞いて笑わない人っているんですかって言われた時に本当に思った。本当今日は嬉しいです。もうここ数年もう全てを犠牲して勝ったんでとかいうのが俺も本当にあれ福岡選手ちょっとキャラ変わったあれどうしちゃったの、ちょっとやっぱり嬉しいとここまでになっちゃうのっていう感じがまず可愛かったっていうのを、はい、すいません先にギャグを言っときます。はい福岡選手大好きです、あのコメント、はい、あれなんかちょっとリピートしちゃったもん、どうしたの、なんか大丈夫かみたいな、変なもん食ったのみたいな、はいはい、ああいう感じなんだけど、はい、いやいやいや、でもこれさ、なんかの時言ったじゃん、はい、お前ら知ってるかと、ウイングとフルバックっていうのは結局どっちでもできるんだと、はい、あのウイングをやってる人は何かのきっかけでやっぱりフルバックもやれるっていう感じになんか、はい、福岡選手はもうウイングだけなの、まず、もうウイングだけ、もうしかやったことないって感じ。だから松島選手とかも両方できるし、はい、みんななんだかんだ言ってレミキ選手とかもね、はい、みんなそうなんだけれども福岡選手はもうウイングの職人なわけ。まずこの職人気質 I love you って感じなんだろう、なんか雑な表情きましたねいやいやいや、本当にそうで、あとなんだかんだ言ってあのたくさんのテレビ出演をしながら、うん、王様ブランチの女性と付き合ってるっていうこともこれもマジグッドだ。ちょっとさ、なんか前二人と比べるとなんかまあまあ、なんかあんま好きじゃねえんじゃねえかっていう気がしたんですけど、バカ、もうね、はい、好きすぎて、はい、どっから行っていいかわかんないから、はい、簡単な方から行こう。あ、はいはいはい、でもそこも好きなポイントなんですね、王様のブランチ。いやでも、だって王様のブランチお前ら知ってんじゃん、俺毎週録画してんだからね王様のブランチ毎週録画してるの僕だけですか、ね、マジで皆さんだけだと思う、うん、あのなんだけど、やっぱり一番ビビったのは高校は実は お前ら2人が調べてくれて、はい、より詳しくなっただけで、うんうん、やっぱね、はい、大学の時ビビった。筑波ですか。筑波、ね、当時、あでも当時っていうか今でも慶応ファンなんだけど、まあ帝京の全盛期でもわけですよ、うん、そこに早稲田明治がどう食い込むか、ね、東海がどう食い込むかって言った時に、うん、もう筑波がすっげえのが来たなと思った時に引き抜けてっかく、うん、もうね、あ、もうその時からもう絶対未来の代表になるなと思って、だけど、やっぱり要所要所で彼の発言っていや、自分は医者になるんでとかね、うんうん、自分はいろんな趣味があるんでとか、あのね、ラグビーの日本代表になんか全てをかけてるって感じが当時からあんましなくて、才能の塊な感じな、ちょっと二足のわらじ感はあったと。あの何が何でも、はい、なんつうの、まあ、ここで死んでもいいみたいな、そういう感じじゃない。松島選手とかもう絶対将来日本代表、はい、そのためにもあの南アフリカのシャークスとか入ってなんとかねとか、うん、今フランスでとか言うんじゃなく、なんかその都度その都度、うん、だけどそれが俺一番人間っぽいんじゃねえかなと思ってるわけよ、うん、あのもう生まれてこの方、俺はラグビー一本で行くとかいうのってなかなか決めなくて、自分には他の才能とかもあるんじゃないかな、ラグビーはもうこの辺でやめた方がいいんじゃないかなっていう、あの心の機微とか葛藤とかを毎回乗り越えながら、なんだかんだ言ってラグビーを選んでずっと結果を出してる。もうね、これがなんか人間っぽいっていうか、もうはっきり言ってもう嫉妬もあるよ。あのだってずっとラグビーで飯食いたいって言ってる人たくさん挫折するわけじゃない、まあ、そっちの方が多いわけじゃない、うん、だけど彼は彼でやっぱり天才の悩みがあるんだな。でもそこでもずっと努力して前に続けて結果を出し続けるんだなっていうことと、やっぱりごめんねちょっと長くなっちゃって、あのワールドカップ直前の時の南アフリカのあの試合、はいはい、スポーツバー、はい、あんなにあの最終的には100人満員になった、うんうん、スポーツバーたったの7人ですよ入ってたの。でその瞬間、まあしょうがないよ今日はと思った時に、俺はもう南アフリカに負けたより、もう福岡堅樹がもう怪我したことに関して俺はもう絶望だったわけ、うんうんうん、その後結局怪我をなんとか治して結果を出すと、
確かに、いやすごかったっすね、本当に。だから本当福岡すごいぞすごいぞって聞いてて本当にすごかった。だから、ね、あのみんなその時さね、まあ、ラグビー知らないですよ、ね、他の動画でも言ってたけど、はい、いや松島選手がバーっていったから、うん、いやいやいやもうすげえぞみたいなことをずっとあの言ってた人がなんつうのかな、こういう人間になりたいな、だから俺らラグビーは無理だけどビジネスとかでこういう人間になりたいなと、うん、いろんなことを言われながら、うん、いろんな挫折ありながらもう最終的には結果出すんだ、確かにですね、最終的に結果を出す男、うん、これはかっこいいよ、確かにこれはもう好きだって、うん、まあ、もういいよ王様のブランチの女の子にあげる、まあえ、お前らこれ編集カットしようはい、バレましたでもね、確かにね、そういう勝負強さみたいなところやっぱその開幕戦トライを2本決めるっていうのもなんからしいというか、うん、あとあの、俺の娘がすごい喜んでたのは、はい、大好きなのよ、あの逃走中見ました、はい、僕も大好きなんで見ました、だからでもその後もちゃんとラグ、じゃあ自分はもうラグビー日本代表は引退 してセブンズで最後終えるって言いながらもその後の、うん、なんつうのそのプロモーションとかにも全部参加してて、ね、ラグビー貢献にやってる姿とかもすごい嬉しくて、うん、で応援の奥さんだって一番好きだ、そうですよね、応援の奥さん一番好きだし、あの僕も一番好きですからね、応援の奥さんいいじゃないですか、いやもう本当に今なんつうのかな、サンウルブズとかいろいろな試合見させてもらっていろんなスターたくさんいて、逆に言うとほら最近謝罪してるじゃん、すいませんいろんな選手知らなくて、だけど僕のこのラグビー熱をずっとここまで保ってくれたのがやっぱり福岡選健貴選手なんだよね、もう彼がボール持つだけでもうウイングなんてやったことないよ、だけどなんかワクワクしちゃうし、なんかもう期待しちゃうし、もう怪我したら本当に一緒になっ、うん、だってあの怪我した時は俺超機嫌悪かったもん負けたことよりもやばいって怪我みたいなぐらい、すいません、あのもちろんねにわかファンの方もたくさん好きな人多いと思うんですけど、はい、僕みたいなラグビーをかじった人間はなんか別世界の選手なんだなっていう選手、もう彼にはなれないな、だからこそ同じ、例えば同じチームメートでも憧れちゃう、うん、だって今日本代表選手とかもだか結構みんな松島選手とか福岡選手に憧れちゃってんだよね、うん、彼らは別格ですみたいな、うん、っていう選手だからこそ三浦が一時期全然ラグビー見なくなったんだけれども、やっぱ福岡選手の活躍でまたラグビー応援しようと思ったのはもう本当に福岡選手のおかげ、ありがとうございます、ちょっと、はい、熱すぎたこれちょっとお前ら何も言えなくなっちゃったでしょ、後半5分以上カットしますって言われてたすいません、そこはできればあのディレクターズカットでうまくお願いしますみたいな感じではい、まあ、ということですね、意外と意外とまだまだ語り尽くす時間ねあると思うんですけど、いや本当に、うん、本当に感動ありがとうっていう感じだね、はい、まあ、このいやなんか素敵な3人を引いてくれてありがとう、はい、本当に、はい、いえいえ本当に良かったっす、ね、そうですね、他の選手もたくさんいや本当に期待選手いたんですよね、本当に皆さんがこの3人を何ですかね、本当にランダムで僕らが選んだ選手になって、はい、うん、まあ多分きっとねまだまだ語りたい選手いると思いますよ、はい、はい、今日この辺でとということで、はい、あれはね本当に3人で、はい、3人でしばらく動画撮れるのがもしかしたらね、はい、できないかもしれないけど、このなんつうのコロナに負けるな、はい、あの三浦公園の部屋で楽しんでください3企画をちょっとお届けさせていただいたっていう感じで、はい、まあねちょっとね撮影できるんだったら したいけど ね、 そうですね、ちょっと状況が見えないんで、はい、でも今日は2人来てくれてありがとうございます、いえいえ、ありがとうございました、お願いします、はい、はい、ということですね、はい、コロナに負けないぞっていう風に思ってくれた方はぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします、なんとか三浦一人でも動画を届けるように頑張るんでよろしくお願いします、はい、はい、ということでじゃあ最後に元気よくみんなでいきましょう、はい、はい、いきます、せーの、レッツラグビー